えー皆さん、こんにちは。共生科学入門の社会科学系の講義、その2、ということで、6月6日の講義です。担当は地域社会システム学科の金です。今日私がお話し、する内容は、維持可能性についてなんですが、これ、英語で sustainability というふうにですね、言いますが、この維持可能性と共生の関係についてですね、政治学の観点から考えてみたいと思います。共生に関する、考え方なんですが、我々の、各部の、ポリシーの中のですね、キーコンセプトの一つになっていると思いますが、これから今日皆さんにお話しする共生に関する話は、これはあくまでも、私個人の見解であってですね、これが何か各部の、えー見解を代弁するような話ではないということを、理解していただければと思います。今日の、話の流れですが、パワーポイントの配布資料ですね、ムードル上にアップロードしておきましたので、皆さんそれを、ダウンロードしてですね、参考にしていただければと思いますが、まずですね、2つのパラダイムということで、このパラダイムというのは、分析以前のビジョンというふうにですね、皆さん、理解していただければいいと思います。について、話をし、それでその2つのパラダイムにまつわるですね、バトニュース、にあたる話と、それからグッドニュースですよね。ベッドニュース、グッドニュースに関する情報をそれぞれ皆さんにお話をしたいと思います。それから最後に、こうした話題をですね、念頭に2つの次元での共生についてですね、シンバイオシス、あるいはシンバイオティック・リレーションシップですけれども、一つは人と人の共生というのが求められると。それから、もう一つ、人と自然の共生というのが求められるという話にですね、していきたいというふうに思います。まず2つのパラダイムですが、1つ目はですね、この2つの2に代表されるですね、パラダイムがあるんじゃないかなと思います。どちらかというと、大昔から現代に至るまでですね、こういうパラダイムが、特に経済学なんかを見てみますと、主流的なですね、パラダイムになっているんじゃないかというふうに思います。それが正しい正しくないとか、それはちょっとさておいてですね。で、それで、その象徴するですね、絵を2つですね、皆さんにお見せ、したいと思いますが、1つはこの左側の絵、人物が描かれていますが、これはプロメテウス、古代ギリシャ神話のですね、人物というか、巨人族のですね、神なんですね。プロメテウスという人物なんですけれども、これ非常に象徴的な意味を持っておりまして、ある意味我々はこのプロメテウスの、後をですね、継いで、生きているというふうな考え方をですね、持っているというふうに言っても過言ではないと思います。というのは、この人は神なんですけど、当時人間世界と神の世界というのは区分されていてですね、
人間という存在は非常に惨めな状態で生活をしていたと。で、ところがこのプロメテウスという人は、そういった人間を非常にかわいそうだというふうにですね、哀れみに思ってですね、神の世界で、使われている火をですね、持っているのは火なんですけれども、これを人間にですね、盗んで人間たちに与えたということです。そのせいで、このプロメテウスは、ゼウスから、非常に残酷な刑罰を受けることになりますが、このプロメテウスのおかげで、人間は、火を使うようになったということで、えー要するに非常に楽なですね、生活ができるようになったというそういう神話のストーリーなんですが、このプロメテウスが象徴しているのはですね、この火なんですけど、これはいわゆる、科学技術的なもの、それからその火を使うというのは、文明を築くことができる能力を持つようになったという意味で、これはまさに、現代的な意味においては理性を使ってですね、賢い存在としての人間、ということで、そういう人間が、科学技術的なですね、手段を使って、さまざまな難関をですね、乗り越えると、そういう能力を持つようになったという非常にポジティブなですね、メッセージを象徴するということであります。だから、何か問題があれば、この人間というのは、これを必ず克服できるはずだというそういうえー希望に満ちたですね、そういう信念というものが定着するようになったんじゃないかということですよね。それからこの右側の絵は、これはコルヌコピアということなんですけど、これは何かというと、北条の角のことなんです。これ北条の女神という、これもやはりギリシャ神話の、女神なんですけれども、これ持っているのが角状のものなんですが、この中からですね、次から次へと何かの食べ物とか果物とかですね、といったものが出てくるわけですよね。絶えず、尽きることなく出てくるということです。実際、こういう、コルヌコピアの角っていうのは、ヨーロッパではですね、北条を象徴するようなシンボルとしてですね、飾りとしてですね、非常に広く使われているという話なんですが、これが意味するのは何かというと、この地球、自然というものはまさに北条の女神が持っているこの角のようなものであってですね、何かが足りなければ、また出てくる、ものが出てくるですね。それで、それが尽きることなくですね、豊かさを満喫することができるんだという信念を、それが本当かどうかはさておいてですね、そういった象徴的なものであります。だから、このコルヌコピア的な世界観に立つ場合には、この、自然というものはまさにサンタクロースのような存在であって、人間に人間が必要とするいろんなものをですね、無償で、しかも、いくらでもですね、それを、与えるはずなんだという考え方とつながあるという話ができると思います。確かに、そういう、黄金期というかですね、
時代がなかったわけではないですけれども、今はどうでしょうかということなんです。これが一つの、こう、この、講義でですね、扱う共生の、概念の意味を考える上で一つの、手がかりになるというようなことです。それからもう一つのパラダイムなんですが、今度はちょっとさっきの話からすると少しあんまり明るくないですね、未来図を提示しているものというふうにも、言えると思いますが、2つありまして、この左側の砂時計のような絵なんですね。これは、エントロピーの砂時計ということで、経済学の、経済哲学というか経済思想ですね。レーゲンというですね、学者が提示したですね、地図なんですが、これは熱力学などのエントロピーの話をですね、経済思想に結びつけて、説明をしている、そういう理論でもあります。要するに、エントロピーというのは、まだ使える状態からこう伝えることがですね、非常に余力がなくなっている状態とエネルギー、熱もそうなんですけれども、いう方向にですね、流れていくと。その逆方向へのですね、可逆的な方向転換というのは、これは不可能であるという熱力学的な話なんですが、まさにこの経済を成り立たせているですね、資源ですとか、我々が使っている資源、天然資源も含めて、あるいはエコロジー的な能力ですね、などを見ていますと、これが非常に長いスパン、時間的なスパンでの話ではありますでしょうけれども、簡単に言えば、何か使える余裕のですね、非常に豊富な状態が、だんだん資源が使われ、いろんなものが消費されるという、フローの中でですね、廃棄物に、変わっていくと。使えないような状態にですね、なっていく。で、それを、再び使える状態に逆転させる。口返すというのは、それはできないという話なんですね。だからこの上の砂時計の上の部屋の砂が表しているのは、宇宙に蓄積されているですね、そういうストック、太陽光のエネルギーでですね、蓄積されてきているストックを意味し、そのストックがこの砂時計の下の部屋の方に流れていくと、落ちていくというフローは、これはまさに、使える余地の多い状態から、だんだんそれが使われ、その余地がですね、非常に少なくなっていく状態に変換されると、転換をするということを指しているわけです。で、それで、この下の部屋の天井のところに黒いですね、小さい部屋みたいなのがあるんですが、これがまさに、比喩的に、話すと、言うと、地球上のストックを表すと。で、この地球上のストックが、やはり下の方にですね、どんどん落ちていくというのは、そのエントロピーというのが増加すると。すなわち、使えられない状態にですね、移行するというフローを意味するということです。これが、意味するのは、要するに、地球上の資源エネルギーというのは、それには、限りがあるということですよね。
そしてこの、右側の図なんですが、これは、ハーマンデイリーという、アメリカの経済学者なんですが、このハーマンデイリーというのは、70年代に、エコロジー的な経済学ということを提唱してですね、その道で非常に大きなですね、業績とリーダーシップをですね、発揮した人なんですが、2022年です、去年ですね、お亡くなりになりました。で、彼のビヨンド・グロスという本の中にあるですね、日本語としては持続可能な発展の経済学という、翻訳が出版されて、日本版の翻訳書が出版されていますけれども、彼は、エンプティ・ワールドという、要するに、空っぽの世界というかですね、まだ非常に余裕が、余裕のある世界と、それからフルワールドですね。これは、いっぱいになっている満杯の世界というかですね、この2つを対比しながらですね、これからの経済のあり方についてですね、語っているわけであります。まず、エンプティワールドというのは何かというと、この経済というカテゴリーは、この真ん中の四角いの領域なんですけれども、これはですね、実は、この経済を取り巻く経済より大きいエコシステムというですね、カテゴリーの中にあるサブカテゴリーであると。だからこの経済というのが、いくらその希望をですね、大きくしていくからといって、それがエコシステム全体の大きさを超えることはできないと。物理生物学的にできないと。でもしですね、その経済というのが、そのエコロジーの大きさより、それを超えて大きくなるということがもし起きるとしたら、それはその経済の破綻ですよね。経済の土台となる資源とか、その生命を維持する上でのエコロジー的なですね、システムというものが、余分がなくなるというですね、状態になるという意味ですので、非常に経済が経済的でなくなると。で、不経済という言葉を使うんですけれども、要は規模が拡大するにつれて、プラス面よりマイナスの面が、例えば環境の汚染だとか公害とかですね、それから気候変動とか自然災害とかですね、そういうのがむしろペン益より大きくなるという不経済の状態にですね、落ちてしまうという話をするわけですよ。で、その状態を指しているのが、この右側の非常に大きくなったエコノミーという四角いの領域が、描かれていますけれども、これがほぼエコシステムとですね、ほぼ同じぐらいの領域にまでなってしまっている状態。この状態は決して望ましくないというのが、ハーマンデイリの考え方であります。ということで、この定理とか霊言のようなですね、エコロジー的な観点から経済を考える人たちは、この経済の成長、量的な成長ですとか、規模というものを、なるべくエコロジーシステムといったですね、領域の範囲の中で、機能するようにですね、その経済の規模というものをエコロジーの面で、うまくですね、調整をですね、しながら経済を運用しないといろんな不都合なことが起きてしまうという話をしているわけです。で、実は先ほど言いました、サステイナブル、あるいは日本語として維持可能な発展だとか、持続可能な発展だとか、そういうこと、
よく言っていますけれども、その時のサステイナブルという意味がですね、何を持続させるのか、何を維持するのかというと、このエコロシステムの許容範囲というものをですね、経済がそれをオーバーシュートしないようにですね、超えないように管理して調整しながら、我々の生活の質を高めていく必要があるという意味です。その意味で、維持可能なという言葉を使っているわけです。となると、そこで必要となるのは何かというと、共生ですよね。結論を先取ってちょっと言っちゃいますけど、一つは自然とですね、人間が自然の許容範囲をですね、超えられないんだけど、それを超えようとしてはいけないということです。というのは、人間がですね、サバイバルできなくなるという話でもあるからであります。人間だけではもちろん、ないですよね。人間以外の生物種も含めてですね、生命の維持基盤という範囲というものをですね、常に意識しながら、それと共生を図らないと、人間のサバイバルそのものも危なくなるというそういう意味での共生です。それからもう一つに人との共生が必要であるというふうに、言えますが、それはなぜかというと、この資源ですとかエネルギー源ですとか空間ですとかエコシステムというのがどんどんエントロピー的には、劣化をしていくわけですよ。で、それで、なるべくその速度を、あんまり早くですね、その限界に達しないようにですね、それをうまくブレーキを踏みながら、必要に応じて、アクセルもですね、踏んだりするんだけど、そうするということは何を意味するかというと、経済の希望をですね、こういう、コルヌコピアンだとかプロメテウス的な楽観論にですね、基づいて、どんどん際限のない経済の規模の拡大は可能だとかですね、そういうのをもはやですね、現実の世界においてはですね、期待できなくなるということを意味します。というのは、例えば貧困の問題を解決するにあたっても、際限のない成長、つまりも経済の GDP のパイを大きくすれば、それにつられる形で貧困層にですね、配分、できるようなパイも大きくなるんじゃないかというふうなやり方ではもはやですね、貧困問題は解決できなくなる、そういう状態に、我々はだんだん近づいているということですね。で、その問題を解決するためには、もちろん経済成長も必要です。必要なんだけど、しかしそれよりも、それと合わせて、格差の、調整ですね。格差を言うの、格差社会とかそう言うじゃないですか。所得の格差とかですね。それをうまく税制するような、いろんな税金ですとか、インセンティブとかですね、ということを誓いながら、格差を縮小する、そういう方向、つまり、より公平、公正で、かつより平等な、全く、絶対的に平等ということではないんだけど、より平等なですね、分配というのが求められる。これは言い換えると、みんな助け合いながら共に生きるという、人との共生というのが必要となるというふうに、言えると思います。この2つのパラダイムですが、結論をもうすでに言いましたので、これからのお話は補足説明ということで聞いてもいいと思いますが、残念ながら、どんどん現状はですね、現状はこの、プロメテウスとかコルヌコピアン的な、パラダイムよりは、この、エントロピーの砂時計とか、ハーマンデイリの経済から不経済、だから
それが嫌なら、定常経済へ。定常というのは、このエコロジー全体の能力の範囲内で、一定のレベルで経済の規模をとどめるという意味ですよね、定常というのは。そういう定常経済へ移行せざるを得ないというパラダイムの方が、より現実味をですね、帯びつつあるんじゃないか。私個人的にはそういうふうに考えております。それを裏付けるようなバッドニュースというのがですね、実は、だんだん多くなってくるんじゃないか、来ているんじゃないかなというふうにも、言えると思いますが、父はですね、これを、私だけじゃなくて、環境経済学ですとか、環境政治学ですとかという分野でですね、これは引き合いに出される話になりますが、18世紀後半に皆さんよくご存知の産業革命が、ヨーロッパでですね、起きて、それがその後、ヨーロッパ大陸を経って、アジア、日本をはじめとしてですね、アジア、今は、全グローバル的にですね、そういう、大量生産、それから大量消費ですね、大量廃棄ということで、経済のパイを大きくしていくというのが、望ましいというそういう時代を我々は生きているわけですが、これがやり方として何か資本主義のやり方も社会主義的なやり方もですね、やり方としては違うかもしれないけど、目指しているゴールというのは経済をどんどん拡大していくということを、目標としている点では、同じものというふうにも言えます。これが始まるわけです。1785年頃ですかね、ワットの蒸気機関ですね。これが、いろんなところで応用されるようになりまして、それで関連産業というものがどんどん機械化の波に乗るわけであります。そして、そのための材料、素材ですね、それを生産する、石炭とか、鉄とかですね、そういう産業が投資を中心にして、集積する。そして、人口も増え、どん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 それが大きくなっていくという、ような波ですよね。産業革命の第一の波が発生したわけですけれども、こういう形で、カラッと人類文明という農業にベースを置いた長い間の農村的な風景がこの工業化されたですね、産業、都市が優勢をですね、占めるような風景に変わっていくわけですよね。こういうのがそういう要素。これは現代の、コンビナートの様子でありますし、今は、ロボットがですね、さまざまな形で、AI までですね、今、言われている時代になりましたけれども、大量生産、資源を大量に使って、物をたくさん作って、それを大量に売るということで、金をですね、儲けて、それが賃金所得だとか、生産、売上だとかという形でですね、経済の規模、国内生産、GDP として計上されて、で、その量が大きくなるということで豊かだと。それ望ましいという時代です。これは非常に長い、2000年以上のですね、時間的な話なんですけれども、人口の増加を見てみますと、この産業革命をきっかけとしてですね、爆発的に人口が増えると。
そして、この一人当たりのクロスワールドプロダクトというのは、地球規模での総生産ということですが、彼も非常に増えるということです。これは人口ですけど、人口も大体同じようなですね、変化の曲線をですね、示しているわけであります。それから、これ、先ほど、一人当たりの生産、規模だったんですけど、総生産、地球内のグローバル総生産の、推移を見てもですね、産業革命をきっかけとしてですね、これはロケットのようにですね、上がっているというのがお分かりいただけると思います。こういった産業革命以降の経済規模の拡大で、その光にあたるですね、恩恵というものも多くですね、もちろん被っています。例えば物質的に豊かになりましたし、それから財政的にも国によりますけれども、豊かになった国であるほど、いろんな社会的なサービスがですね、できるようになり、で、それによって、寿命も伸びですね、福祉のレベルが上がったという点も確かにありますが、と同時に、見逃してはいけないことは、影にあたるですね、ことも確かにですね、あって、例えば、これは、日本の例なんですけれども、50年代、60年代の、公害、四大公害ですね、裁判とか政治の争点になってったんですけど、水俣病とかですね、喘息大気汚染とかですね、痛々病ですとかなどなどの公害の問題ですね。これは日本だけでなくて、世界各国でですね、先進工業国を中心にして、新しい問題として現れたというありますよね。それから、今は地球上を、人間の足跡がですね、残されていないところがほとんどなくなってしまったというふうにですね、言われているほど、様々な面でですね、人間が地球生態系を乱しているというかですね、ダメにしているというかですね、ということが起きています。こういういろんな環境問題、これが、昔といっても、20世紀、前半の段階は、その国のしかも限られた地域の問題ということで、公害問題というのが深刻だったんですけれども、今度はそれが、地球全体でですね、地球環境そのものを、悪くしていると。しかも、地球上のエコシステムのですね、能力というものを非常に劣化させているということで、それが地球環境問題ということで、懸念されているわけでありますね。気候変動、温暖化による気候変動というのが、代表的、象徴的なですね、問題かと思います。それになんか自然界に、存在して、いるものの、何かそんなに害を与えていなかった、そういう物質を、それに何か珍奇的なことをですね、加えて、非常に危険な物質を作り出してしまうということで、いろんな問題がですね、起こっている。もちろん、便益の面もありますけれども、以前はなかったリスクというものを我々は、背負っていると。原子力を、えーこうえーまあ、核兵器というのもあるんだけど、あれを、平和的に利用するということで、原発ということをですね、やっているんだけど、これがむしろ、えーまあ、せ生命の基盤そのものを脅かしているという矛盾をですね、我々ははらんでいるわけであります。それから、
COVID-19 ですね、コロナ禍ですよね。これも経緯を遡ってですね、いけば、これはえー人獣共通感染症ですかね、日本語では。森林がどんどんなくなるにつれて、野生動物とですね、家畜、そして人間が直接的に触れ合うような、そういう機会が増えてしまったと。いうことで、野生動物の感染症というのが、人間にもですね、移るようになったということで、いろんなですね、えウイルスですね、問題になっているわけであります。科学的なワクチンということで対応しているんだけど、あれはキリがないですよね。どんどん免疫、体制をですね、強化して、新しい種の変種がですね、現れ、しょうがないかなと思うんだけど、これに何か根本的な解決というものは、やはり森林というもの、要するに野生動物を野生のままですね、そして人間があまりそこに立ち入らないですね、そういう何かの空間の再生というのがあれば、今のようなこういう、パンデミックというのは、ちょっと減るんじゃないかということを、生態学者たちが言い出しているわけですよね。そういう時代を我々は生きています。それから、サイエンスの、地球科学の研究者のロクストロムのようなですね、人は、この人はグループでですね、地球許容範囲に関する研究をしているんだけど、いくつか指標となる地球システムの許容範囲を象徴するような領域があって、例えば気候変動という分野だったり、海洋の酸性化の分野だったりですね、するわけですけれども、そのいくつかの象徴的な指標となるような分野をモニタリングをすることで、地球全体の要するに許容能力というのは生命を維持してくれるエコーサービスのですね、能力というものが今どういう状態なのかということを診断、警告する、そういう仕事をしていますが、彼らの研究によると、もうすでにですね、気候変動とか、いろんな分野におきましては、もう非常に危険なレベルに達している。要は許容範囲をですね、超えてしまっているっていう領域もあるんじゃないかという、報告ですよね。これも一つバッドニュース、かなと思います。で、しかも最近、エントロポシンというですね、これ日本語では、人新世あるいは人新世いうふうにですね、言われていますけれども、これは地質学上の、概念でありますが、だいたい現在から1万年ほど前からのですね、今日に至るそういう地域を関心性といってですね、ホロシーンといってですね、そういう非常に氷河期以降の穏やか、全体的に見れば、今のように人間だけじゃなくて、今の生物種が、生きる上でですね、非常に適合な状態をですね、保っているという時期なんだけど、これがですね、人間の行いによって、カラッとですね、変わってしまう、可能性が非常に高いと。で、その新しい人間の働きによってですね、地質学的な、えーまあ、均衡状態がですね、乱れてしまうような地質学上の
知識、これを、アンスロポシンですね。人新世というふうに表現をしています。これは、どちらかというと、いい話じゃなくてですね、気候変動も何か産業革命、以降排出された二酸化炭素に代表される温室効果ガスによってですね、引き起こされたという話ですしですね、そういった話なんですね。だから人間の経済活動が牽引となって、今までの非常にバランスよく調和取れている地球上の状態がですね、これが非常に攪乱される恐れがあると。で、その先何が起こるかわからないという、どちらかというとちょっと暗い話になるわけです。これはパッドニュースかなと思います。ということで、実はこういう話は、昔からあったんですけれども、自然科学だとか、コンピューターシミュレーションだとか、資源、管理に関するですね、科学ですとかという、いろんな学際的な研究による証拠、予測ということに裏付けられていて、で、それが、科学のコミュニティを中心としてですね、話題になり始めたのが、大体60年代ですね、50年代後半から60年代、そして70年代にですね、今私たちが言っているこの話というのが、ほぼその時に、すでに出ていたというふうに言えるほど、そういう時代なんですけれども、これは、アメリカの非常に有名な漫画家なんですが、彼の作品の中に、アメリカの歴史をですね、A Short History of America ということで、この全体的に、えな映画7つか9つかな、そういう漫画の、作品なんですよ。で、その中に、未来のシナリオですね、3つですね、提示をするわけです。これ非常に面白いですけど、その中で、どちらかというと悲観的なシナリオがこれです。Worst case シナリオで、最も悪いですね、お知らせ、という。これはエコロジカルディジェスターですね。エコロジー的な災難。要するに破局なんですね。破局なんですね。で、いう、ことをですね、我々は懸念せざるを得なくなっていると。それから映画とか文学作品もそうなんですけれども、なんかディストピア的な、例えば気候変動で、特に映画とかですね、たくさんありますよね、何か。突然なんか気候変動が起こってですね、それで文明がですね、破局を向かうというストーリーのディストピア的なですね、映画。Day After Tomorrow とかですね、そういうの代表的なんですけれども、あるいは、70年代のオーストラリアの、映画なんですけれども、皆さんご存知かもしれないけど、私くらいの世代はよく知っていると思うんですが、メドメックスという映画シリーズがあるんですよ。マッドマックスというね、今も例えば何かネフレックスとか、アマゾンのプライムビデオとかでですね、多分見られると思いますが、要するに文明が崩壊した後の無秩序な、無政府的なですね、そういう世界で起きる、暴力、とかですね、そういうストーリーなんですね。こういうディストピア的なですね、未来予測というのが実は、非常に根強くですね、あるわけ、存在しているわけです。その一方で、ちょっと明るいニュースということで、グッドニュースもないわけではないです。というのは、
生態学的に、持続可能なそういう状態をキープして、いけるような方便というか方法はないわけではないと。非常に努力しないといけないんだけど、ないわけではないという、そういうグッドニュースもあるわけで、先ほどの、そのアメリカの漫画家が、2番目のシナリオとして提示したのがこういう、絵なんですね。漫画のショートカットなんですけれども、これはThe Fun Future という、愉快な、面白い、あるいは非常に明るいかとかわからないんだけど、Fix on the, テクノロジカルフィックスですよね。というのは、技術的解決策を使ってですね、いろんな資源が足りなければ、新しい資源を作り出す。それから気候変動とか、公害とかですね、環境問題が起こったら、それも技術的に乗り越える。代替エネルギーを、エネルギー源を開発するとかですね、エネルギーを節約して効率のいいですね、そういうことを使うとか、さらには、今まさにそういうことを、プロジェクトしてですね、推し進めているわけですけれども、宇宙開発ですよね。これ実現できるかどうか、でそういう望ましいかどうか、私はちょっとクエスチョンマークなんですけれども、そういう余裕があれば、今持っているものをもより節約したり、きれいにしたりする方にお金を使ったらどうかという、主義なんですけれども、個人的には。それは、さておいて、とにかくそういうふうなですね、道もあると。まさに先ほど言った、プロメテウス的なですね、それから人間の理性と科学技術の力で、コルヌコピア、つまり北条の、角ではないんだけど、そういう状態というものを、いつまでも永遠にですね、我々が謳歌するというのができるんだという非常に、まあ、え無垢というかですね、楽観的な、そういう考え、未来予測シナリオというものも、ないわけではないです。これ、典型的なのが、映画作品からしますと、いろいろもちろんありますが、世界的に非常に人気がありました映画。これも、僕のような世代はこれ、絶対知っているはずなんですけど、スター・トレックですね。のドラマの、テレビドラマのシリーズだったんですけれども、これ、映画としてもですね、作られて、今までですね、なんか新しいシリーズが発表されたりしているわけですよね。要は、地球そのものが非常に宇宙ステーションのようによく技術的に制御される空間に、なっていって、その中で科学技術的にですね、要するに人間の生存に必要となる、状況というものを維持していくようなという社会になっているわけです。で、しかもそれに満足できず、足りない資源を求めて宇宙にですね、すでに出ていって、宇宙植民地ももう建設されていって、しかも、戦争も起きたりするわけですよね。で、それで、際限のない宇宙の探査というか、スター・トレックというのは、まさに言葉通りに、骨、を折るような、そういう旅をですね、宇宙空間で続ける、人というか、そういうあの、エリートたちの話、なんですよね。こういう世界というのが、到来するんじゃないかという予想もあるわけで、これが単なる、サイエンスフィクションの話かというと、そうでもないのは、例えばこれは1980年代からですね、行われている実験なんですけれども、このアリゾナ州立大学の、施設になりましたけど、もともとはもう民間のですね、
人たちがこれ始めた実験だそうですけど、要はこういう施設を作って、これ閉鎖系なんですよ。だから、この中に人を8人ぐらいですね、入居というか入室させて、それで、そこから何年もですね、生活する。で、そのために、その中の環境というものを非常に人工的な、科学技術的にですね、制御するということで、その中で農業も、それから、酸素、空気の循環、大気のですね、循環も、いろんなこと、要するに、人工的な生態系というものを一つ作っておいてですね、そこで長く生活するためには何が必要なのかということを研究するプロジェクトが実際ありますよ。で、これはゆくゆく気候変動にどう対応するかとか、あるいは何かの本当に月とかですね、他の惑星に何かの宇宙に住む際のですね、居住施設をどうするのかという、その研究につながるという話かもしれない、という話ですよね。それからもう一つは、先進国を中心として、日本もその一つなんですけれども、宇宙の開発、非常に競争的に、軍事的な意味ももちろん、込めて、のことでしょうけれども、例えば、この、ちょっと名前忘れましたけど、これ、プシ系という名前だったのかな。という、小惑星、のイメージ図だそうですが、この小惑星にですね、非常に小さいですね、惑星だそうですけれども、そこに埋蔵されている鉄の価値だけでですね、1000強ドルの価値があるとかですね、ということが分かっているということで、ゆくゆく将来的にはこういう、まず月が、第一の目標になるかもしれないけど、いわゆる宇宙開発ですね、これは積極的に乗り出す時代が来るかもしれないという話ですよね。NASA とか、アメリカの場合はもう民間のレベルでもうすでにそういう、プロジェクトがですね、進行中ということです。それから、日本も月の、探査、これ、真ん中のものなんですけれども、に必要となるこれ、探査船ですかね、これを、開発をしているとか、あるいは、中東の砂漠にですね、でっかいコンテーナを設置して、そのコンテーナの中で、こういった農業の、工場をですね、営むようなプロジェクト、これはもうすでに、隣の韓国のですね、民間企業はそういうコンテナをアラブエミレートの方にですね、輸出をもう始めているという話なので、これはかなりですね、まあ、普及するだろうというふうにですね、考えてもいいと思います。などなどですね、いろんなことをやり出しているということで、ひょっとしたらこういう、ことになるかもしれないと。これが望ましいかどうかは、ちょっと、私個人的には実現可能性も含めまして、どこまでこれできるのか、果たしてそういうふうに、全く人工的な自然になっていくような、そういうことで、それを果たしていいことだというふうにですね、言っていいのかという、倫理的な判断でありますが、個人的なちょっとクエスチョンマークなんですけれども、そういう希望を抱いているですね、人たちあるいは政治家、起業家が多数を占めているのも事実であります。実現できるかどうかさておいてですね、とりあえずやっていくんだという、ことですよね。
それから3番目の、まあ、未来像なんですけれども、エコトピアということをですね、提示している。このエコトピアという言葉は、実は、まずこの授業の私の講義の参考文献としてですね、私が書いた論文をですね、一つアップロードしておきましたけど、そのテーマが、まさにエコトピアという小説を、こうした定常状態の経済という理論とですね、比較しながら、批評をですね、試みた論文でありますが、後で皆さん参考までにということで、ぜひ読んでみてください。で、このエコトピアという言葉は、実はアメリカの小説家ではないんだけど、結果的に小説を2冊書いて、それがもう非常に反響を呼んでですね、有名になったんですけれども、サッカーの、もともと大学の雑誌の編集の仕事をしていた方なんですけれども、カレンバーグというですね、人なんですが、彼が書いたエコトピアという小説から、有名になった言葉であります。要は、これはまさにですね、先ほど言いました、デイリーなどの定常経済的なモデルですね。つまり、地球全体のエコロジー的な許容範囲というものを犯さないいうふうな範囲内で、経済の規模をですね、大きく、拡張しない、けれども、その範囲の中で、生活のですね、質というものを維持していくと。あるいは、向上を図るというスタイルの、非常に自然、と共生するということを大前提として、それで、人間、と人間との間には、助け合いというかですね、まさにコミュニティベースの、非常に穏やかでありながら、あんまり自然に負荷を与えない暮らし方でですね、科学技術が全く、ないかというとそうじゃなくて、もうすでに今、今日、Zoom でですね、講義をしているんだけど、これ、75年の小説なんですけれど、その時点でもうすでに、このエコトピアの中で、このビデオを使ったですね、会議だとかということで、あんまり遠距離の移動をしなくても、ビジネス的な会議ができるとかですね、そういう、ユートピアをですね、描いているわけですけれども、そういうイメージなんですね。こういう2なんですよ。これ先ほど、言いました小説なんですが、その中にですね、私は個人的に非常にインスピレーションをですね、受けましたけれども、エコロジー的に安定した状態ですね。これが、人間の生命、サバイバルということを考えたらですね、絶対これはなくてはならないことであるというふうな話をしていますけれども、そのエコロジー的な安定状態というのはどういう状態かというと、この小説の中ではこういうふうにですね、説明されているわけです。つまり太陽を浴びている草原のようなものであって、そこではおびただしい変化が進行していると。植物が成長し、枯れていく。それからバクテリアが、それらを分解して、ネズミが、種を食い、種というのは、植物の種ですよね。種を食い、鷹がそのネズミを食い、木が、1本2本ですね、伸びて、で木陰を作ると。しかし、こういうダイナミックな面がありながら、その草原自体は揺るぎのない基盤の上にしっかりと存在していて、それが大きくなったり小さくなったりすることはないと。
人間がやってきて、身勝手にひかき回さない限り、いうふうなご説明をするわけですよね。それから、81年にもう一冊の小説を書くんだけど、あの人が、その中にはこういう一節も書かれています。これから、目指すべきですね、社会というのは、この美しい惑星の資源の許す範囲で、また太陽という愛すべき星が私たちに提供してくれるエネルギーの範囲内で、穏やかで助け合う暮らしをし、自由な暮らしを作っていくことだというビジョンをですね、提示をするわけですけれども、実はこの小説は、70年代のドイツを中心として緑の党というグリーンパーティーというですね、環境政党が出現をして、それが政治に大きな影響を与えますけれども、その緑の党の結成、それからその環境運動とかにですね、非常に世界各国の運動にですね、影響を与えた小説であります。こういうビジョンというものが、実はエコツォピアのビジョン、いうふうにですね、言ってもいいんじゃないかと思います。で、これが単なる想像上のですね、何かの、フィクションに過ぎない話なのかというと、そうじゃなくて、例えば、再生エネルギーベースの、脱炭素社会とか、あるいは、グリーン、経済だとかですね、いろいろそういう話がありますけれども、その中でも、このトランジションタウンズ、これ、エコビリッジ運動というふうに日本には紹介されている場合が多いですけれども、同じようなものなんですが、要は、先ほどの冒頭で言いましたような、北条の角のようなパラダイムから、定常経済へのパラダイムに移行するですね、トランジションという意味ですよね。移っていくと、移行していくですね。移動の意に、教人弁のコードのコーですね。その移行するという、その後トランジションですけど、これをコミュニティベースでですね、実践をしていこうじゃないかということで、世界あちこちで、日本にもですね、あまり広く知られてはいないんですけれども、実はネットワークが動いているわけですよ。いうことで、すでにも現実を少しずつではありますけれども、何か変えていこうようなこの動き、働きが存在するということですね。それから、社会科学的には、このドーナツ経済のモデルだとかですね、その以前の段階、地域において、循環型経済だとか、いろんな発想がありますけれども、最近、流行っているものとしては、ドーナツ・オブ・ソーシャル・エンド・プラネタリー・バウンダリーズといって、真ん中のドーナツ型のですね、これが、この外側というのは、何を指しているかというと、生態学的な許容範囲を超えてしまうことを意味する。これは、いわゆる、破局を意味します。それから、この中心の方へ落ちるですね、という赤くなっている。これは何かというと、社会的な条件において、人々を支え合うですね、セーフティネットという日本語で流行っている言葉が、あると思いますが、いわゆる、社会保障ですとか、最低限の、生活保障ですとかですね、そういう、セーフティネットの境界を示していて、それを超えて落ちてしまうことのないような社会にすべきだということで、結局クリーンで、しかも社会的、経済的に安心して暮らせるような領域というのは、こういうドーナツ状のですね、領域ではないかということを、
主張するためのイメージ図でありますが、これが非常に説得力のあるモデルということで、引き合いに出されるというか、流行っているですね、そういう話を聞きます。特にヨーロッパを中心としてですね、研究者、それから、活動家、政治家などでですね、している人間は、これ、しているという概念になっていますが、ここで、このモデルで考えると、この、ドーナツの外側にオーバーシュットですね、行き過ぎないようにという意味が、共生という観点からすると、自然との共生ですよね。自然と共に生きると。人間が自然を身勝手に何か征服して、奴隷みたいに、手段みたいにですね、何でもやってもいいという、無尽蔵な何かの資源扱いをしてはならないという意味ですよ。そういう意味での自然との共生。で、それをやるためには、と同時に、一つのセットのようなものなんですけれども、持っている資源を効率よく分かち合うと。それからそれを節約して、不足しているところは、お互いに補っていくような、そういう意味で、資源配分におけるエコロジー的な効率性を上げる。それから、所得の格差をなるべく小さくするということで、より平等な社会システムに、していくという意味での共生、人との共生ですよね。これが主張となるということを、この図を使って、もう言えるんじゃないかというふうに私は個人的には考えています。ということで、そろそろ時間ですけれども、2つのシンバイオシス的な、状態ですね。これを目標として我々は据える必要があって、一つは、繰り返しになりますが、エコロジー的な意味での共生、それからそれをやるためには、必然的に人と人との共生、社会的、経済的な意味での、助け合う共生というのが、同時にですね、同時進行的に必要となるという話ですよね。そのさっきのどこかに、それがうまくいけば、破局というものを、回避して、それで、もう一つの意味での発展、量的な成長だとか、物質的な豊かさだけではない、むしろそれに依存しないような新しい意味での、豊かさというものを我々は、享受しながら、良き暮らしをですね、営めるような社会になることができるんじゃないかという話ですね。これは実は、環境経済学、あるいは、エコロジー的な経済学とか、それから、環境政治学という、政治学のサブカテゴリーなんですけれども、そういう今今日は皆さんに紹介した非常にラフなストーリーラインなんですけれども、ことを目標をとしつつ、いろんな研究がですね、行われているわけですけれども、そのビジョンにあたるですね、話を皆さんに共生ということに、重点を置いてですね、紹介をしました。自分の本の宣伝になりますが、私の持っている科目、環境政治論の教科書でもありますけれども、持続可能な発展の政治学という本がありますが、この本にですね、今日ご話の、各論的なご話をですね、整理をしたつもりですので、もし関心があればですね、皆さんぜひ読んでいただければ